んです。よろしくお願いします。ラペキチです。よろしくお願いします。バイバイ。今回の企画はダンスの色気を感じる瞬間、イエーイ。ということで、まあ、はい、大人やなとかさ、まあ、色気感じるなみたいな思う瞬間を紹介していきたいと思います、はい、思います。ちょっと薄め。え、どういうこと？なんか目を見開いて喋るやんか、うん、じゃなくて、うん、なんかさ、ちょっと薄め、うん、こうやって喋ってるんじゃなくて、ちょっと薄い目。え、分からん。え、もう分からん。え、なんで？え、だからその瞬間になったら、あ、この瞬間が分かるけど、想像できない。目がなんか変わるやん、うんうん、男の人。うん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 、こっちも変わってるかも分からんけど、うんうんうん、で、その目、ちょっと薄い目、薄くない、うん、ちょっと、え、分からんかな、分からへんかも。え、まあ、その瞬間になったら、あーって思うかもしれんけど、なんていう、不審見がちみたいな。何それ、不審見がちみたいな。うーん、あー、まあそれはそう、確かに顔が良すぎてっていうのもあるけど、そう、え、ほら、こういうのとか、あー、分かる、それは分かる。こういう、あの、なんかさ、うん、目がさ、ぱっちり見開いてこっちを見てるんじゃなくて、うん、ちょっと、あ、なるほどね、うんうんうん、薄め、薄め、え、いいよな、いいよな、分かる、分かりました。そう、それがいい。え、じゃあ、うち似てるやつ出していい？はい。上向いて下見る。こうちょっと上なってんねんけど、こうやってこう見る。そういうことだ。上を見て下見てる。え、そうそう、上向いてる状態でこう下見て、上見て下見てる。なんかさ、身長差があったとして、うん、こうやって見るんじゃなくて、この身長差のままこう見てる。わかる。なんかちょっと、わかる、わかる。やんな、うん、あれ好き好き好き。ずっとそれはキモいけど、たまにその顔を見れた瞬間、うん、ラッキーって思う。え、そう、かっこいい、かっこいいって思う。え、いいよなあれ、うん、目がエロいみたいな。え、そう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 、顔エロみ。身長さなくてもさ、うん、椅子とか座っとってとかでもあできるような、全然。うん、もうもはやこっちのことをそれで見えひんくても、うん、何かをそういう感じの目で見てても、あー、わかるわかるわかる。なんかふとした瞬間に、うんうんうん、多分でも出てると思う、男の人みんな。え、うちでもさ、10人に1人もおらんと思ってる、それやる人。それやる人。あ、そうなんかな。なんかそのなんかさ、無意識でその人はやってるけど、他の人も無意識ではないんやろなって思う。あー、そうなんかな、うん、え、そうなんかな、みんなそうなんかと思ってた、うん、なんかそういう雰囲気や、雰囲気っていうか、二人っきりの雰囲気の時とか、うんうんうん、ゆったり時間が流れてる時にそれなりがちな気がする。あー、とかお酒ちょっと飲んでるとか。あ、わかる。お酒飲んで、いい、ね、うん、目トローン系でも、あー、わかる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 、えろって思う。わかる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 。なんか目に出るような、うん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 、目めっちゃ大事やわ。目大事、うん。良くも悪くもなんねんけど、うん、唇、唇を、あの、良くも悪くも見るなって思っててさ、なんやろ、なんかさ、それこそかさついてる人とかさ、皮めくれそうになってる人ってさ、マジでさ、なんかチューしたいとか思わんくない？思わん。なんか、なんなら、あ、いいですって思っちゃう、うんうん、なんやろ、性格的にちょっとありやなって思ってても、うわ、それは違うわって思っちゃう、うん、けど、なんかちょっとさ、プルプルすぎてもキモいなって思うけど、うん、ある程度のプルプルすぎてキモいで、ギトギトみたいな、うん、あんま縦線入ってないとかやと、いい、いい、普通に綺麗に唇がプリンって、うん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 、普通に唇がフルンってあったら、うんうんうん、もうそれだけでいいよね。え、あれはどう思う？あの、男の人はさ、リップクリームを塗ってる瞬間とかは何も思わんけど、別にいいことやと思う。あー、え、思う？え、思わへんかも。え、でもあんまその瞬間にさ、立ち会わへんからさ。え、でもさ、うん、2人でさ、遊びに行ったりしてさ、うん、まあ、付き合ってないみたいな時とかにさ、遊びに行ってさ、リップとか塗られたら、うん、え、ワンちゃんキスある？思って。おらんくない、リップ塗る人だって。みんなさ、うん、え、でもあんま逆に嫌かも、私、ね、でも塗ってるのはどちらかというといい 方やと思うけど、うん、なんかリップした後にチューしようとは思わない。男の人と一緒なんやろな、それは。確かに。男の人さ、絶対嫌やな、うん、こんな口目に。嫌 や、ハレとミッチ嫌や。えな、うん、寛大や、寛大、寛大。目にかかる神。なんかあれやな、目にかかる。そう、なんかある、あるよな、歌詞で、うん、あれ、あー、わかる。よくない、なんか、あんまり見えてないね、目はな、うん、前髪で、けど、その奥から見える瞳、うん、わかる。いい、見える瞳、色気ある、色気あるよな。髪の毛は色気面に関しては髪の毛長い方がいいよな、うん、出会ったことある人で髪の毛目にかかってて色気あるなって思ったことは正直ないかも。え、マジで。けど、あの、テレビとかアイドルとか、あ、ジャニーズとかが、うんうんうん、目にかかる目、うんうん、いいよな、あれいいよな、うん、で、なんかさ、髪の毛をさ、うちさ、うん、マッシュみたいな、まっすぐマッシュみたいな人がさ、こうやったりするの嫌やねんけどさ、シャランってさ、髪の毛が目にかかってる人がこうやってさ、髪分けてる、いいよな、かっこいいと思っちゃう。丸めありがいいよな、うん、センターパートでもさ、こうなってるやんか、センターパート、うん、これが目にかかるわ、嫌 や、それは嫌や。
指のさ、使い方エロい、なんていうの、あ、え、なんか分かるかも、持っていき方エロいみたいな、なんか、何するにも、うん、エロって思う指の使い方の人なの、指ってか手っていうか、おるよな、でも、なんか分かる、何って言ったらいいかはめっちゃ難しいけど、難しいな、え、なんか、え、うん、分かる、なんかさ、さっきの春のさ、うん、唇が気になるみたいなんと一緒でさ、うん、指とかも気になるかも、気になる、何がいいんやろな、何の時か分からんけどさ、指ってだけでさ、このここだけ見てもさ、なんか男の人の方がさ、なんかでけえみたいなのがいい、うん、え、うちやな、その状況になったことないけどさ、うん、飲み会とかでさ、手をさ、そう、うん、あんな瞬間ってあるんかな、ほんまに、あるあるある、うん、なったことある、こうやって、うん、へぇー、めっちゃ嫌かも、逆に、え、なんかもうさ、それってさ、もはやさ、狙いす、なんかさ、そう、そう、うん、狙いすぎてて、逆に、うんうん、もうもはやおもろいみたいな、えー、そうなんや、うん、なるほどね、やと思う、なんかさ、狙ってるけどさ、うん、もうなんか出たみたいになるやん、そうそうそう、っていうリアクションとかも込みでも、もう楽しい、なるほどね、あ、そういうの気まずいと捉えちゃうからさ、え、二人きりの時は結構気まずいかも、あー、なるほど、あの、大人数やったら、なるほどな、あ、楽しい、ムーブ来てるわ、そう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 、確かにそれはそうかも、二人でそれは結構厳しいかも、うん、ね、うん、私の友達さ、うん、結構手でかいね、女子の中では、うんうん、だからさ、絶対やってる、手比べるやつ、いそうなんや、なんか、私めっちゃ手でかいねんなみたいな言うねん、まず、うんうん、そんなら、えーって言って比べるやんか、うん、来て、いやちっちゃいやんみたいな流れ、うわ好きー、そういうの私と比べたらな、その子はめっちゃでかいねん、うん、やねんけど、男の人と比べたら、それ男の人でかかったら気まずい、あ、ほんまや、気まずいかも、やろ、気まずい、それめっちゃ気まずい、そんなことないけどさ、あんまり顔周りに持っていってるところの指、あー、それもいい、それもいい、が綺麗やったら、え、でもうちあそこも見るで、ご飯とか取り分ける時の指とかも、あー、グラス持つ手とか、あ、そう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 、いいわ、指いいわ、指いいわ、指見ちゃう、うん、で、そういう時にあの爪とか切ってること気をつけてください、汚く、あの爪の間にゴミ入ってる、そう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 、現場の人とか多いイメージある、現場の人とか美容師の人とかは、うん、美容師さんならもうしゃあないな、まあ、しゃあないな、だけどなんかちょっとな、多いなってイメージある、それは、うん、綺麗にしとくべき、爪は切っとくべきやと思う、うんうんうん、ほんまに、うんうんうん、爪伸びてる男ほんまにやばい、やばい、ベロベロベロということで、うん、あの、ペロってするときありゃ、うん、あれかっこ、なんか色気ありませんかっていう話なんですけど、わ、ね、ここに、うん、物があったら、ペロッと舐めたり、うわ、やらかしたみたいなときに、とか、なんかそういう不意打ちのときに、一個の表情としてベロ出しみたいなの持ってる人。めっちゃ嫌や。え、一個の表情でベロ出しするやつめっちゃ嫌や。まあ、そらそう、いけちゃう。普通に今考えたらなしやわ、けどなんかさ、でもなんやろ、なんかベロ出す瞬間とかご飯とか食べて、ほんまに、え、なんかついてんでって言った時に、うん、え、でも別にエロくないよ、え、でもなんかさ、うん、こうベロをさ、ちょっと出してる瞬間ってエロくない、一般人のそれを見たことない、そのさ、何回も何回もジャニーズで例えてごめんやけどさ、うん、ジャニーズがライブ中とかに舌出すんで、うん、それはかっこいい、それはガチかっこいい、うん、イケメン、色気って思うけど、うん、一般のそれのタイミングなくない、え、でも男の人のそのなんか無意識にやるペロってあるやん、うん、うん、わかるね、そう、そういうの好き、嫌じゃないかも、うん、キモくなければ、まあでもそれは清潔感がしっかり土台にあるっていうタイプ、いきます、はい、ネクタイ、ネクタイを緩める、やばそう、自分の周りにさ、あの社会人の人がおらなしすぎてさ、うん、ああそうか、そう、あのスーツを着てる姿はもう全然見えへんけどさ、そもそもスーツってだけで結構好き、やばそう、やばそう、わかる、うん、わかる、かイケメンのスーツとか、うん、好きな人のスーツ、うわーやばそう、てかなんかさ、普通の人でもスーツってだけで結構マシで見えるか、うんうん、わかる、え、うちさ、めっちゃキモいねんけどさ、うん、インスタとか友達のさ、うん、インスタ全然いいねしへんねんけどさ、スーツ着てる時があってんな、うん、すごくかっこいいと思っていいねしようと思うスーツの時だけいいよな、てかネクタイが好きやね、わかる、それも、え、うちワイシャツも好き、あ、シャツも好きやで、え、なんかネクタイこうやってやる、わかるー、わかるー、なんかさ、学校のさ、うん、制服の時もさ、ネクタイやったやんか、うんうんうん、もうさ、こう、あの体育の授業の前とかにさ、ネクタイさ、取ろうとする男子に、わかる、かっこいい、確かにネクタイはやばい、もうさ、わざと私が見てるところで全員ネクタイ外してますね、わかるわかるわかる、スーツとか制服とか、体操服とか、うん、そういうなんか何か決まった服装、好きでーす、え、だからスポーツする服とかも好き、部活とかもさ、うん、スポーツ着とかや、なんかそういうなんか、清掃の服、うん、そういう好きでーす、いいよなー、うん、声のトーン、なんか声のトーン声のトーンが変わるとき、うん、うんうんうん、いつもぐらいで喋りてるけど、うん、低くなる、うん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 、わかるわかるわかる、なんか低くなるときなー
わかる。なるなるなる。とか電話の時とかのいつもは声高め。わかるよ。電話の時低い。わーで、からのおやすみたいな、おやすみの格好。声って結構いいと思う。いいよな、うん、なんかその低めの声でいつもはちゃん付けとかの名前を呼び捨てとかにしてほしい、うん、顔キモみたいな感じ、ね、めっちゃキモいわ。あ、そうなってきたわ。いいしてたもん今。イケボとか結構好き。わかるわかる。いいな。だからイケボいいよな。声低ければいいってことやけどな。そうそうそう、イケボっていうかその人のいつもの声じゃんよりも低い声、うん、わかるわかるわかる。で来られたら、うん、わーってなるなるよな。わーかっこいい。これ言われたら、なんか色系みたいな感じで見ちゃいます、はい、付き合ったら甘っていうことで、付き合ったら自分結構甘いでって言われたらなんか色系っていうのが、そういう感じで見ちゃう。付き合ってもなんか変わらなそうみたいになっても、うん、結構甘々やねみたいな、なんかデレデレ系みたいな、なんか自分くらいの気もいいけど、まあそういう感じのことを言ってくれると、うん、見てみたい、なんかそういう感じで見ちゃう。てかない、甘々とか言わなくても付き合ったら結構俺違うでとかでもいい。あ、いい。付き合ったらみたいな話してる時ってさ、うん、なんかさ、うん、別にその人のことどう思ってなくてもさ、うん、ちょっとは考えるやんか。わかるわかるわかる。その人と付き合ったら未来のことな。未来よ。バリカンさかった未来よ。うんうんうん。そういうのわかるわかるわかる。だからなんかさ、うん、絶対この人モテへんやろって、うん、なんかさ思われる男性っておるやん、うん、そういう人じゃなくて普通の男性の人にそれ言われたら、そういうなんかモテない人みたいな人がそれを言ってたら、うん、それは強がってるだけって思うけど、うん、恋愛もうまそうやなとか普通に女の子と喋ってるなっていう男の人が好きやったら俺結構積極的に行くでみたいなことを言ったら、されてみたいと思う。たまにさ S か M かみたいな話するやん、うん、絶対に S って言ってほしいな。 M っていう男性おらんか。おるおるおるんかい。おるで無理やん。じゃあ M でもいいねん。正面男の人って世の中で全部 M やと思ってる、うん、やけど S って言ってほしい。わかるで、めっちゃわかる。嘘でもいいねん。そんな女で S の人あんま見たことない。うん、で男で S の人もあんま見たことない。日本人って M なんかな。そうそう、人号人号人号 M。だってさ、めんどくさくなるじゃん、結局S をすることが。でもさ、結構貫いて S してくれる人もおるよな。うん、頑張ってる。偉いよな、うん、やっぱそれ愛やね。愛やわ。愛やね。 S っていうか愛。そう、S は愛。 M は M は M はほんまだらけてる。 M は自我って感じ。そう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 ね、そうね。 M は自我、間違えない。ほんまにそう。どっちが自我を出せるか、うん、自我出したやつが M になる。自我出したやつが M になれる。確かに、うん、M になってる人はカップルでも権力を持ってる方。確かに確かに。だってさ、男の人が権力持ってる人やったらさ、女の子でもさ、うん、めっちゃこの単位でしかやらせてくれへんみたいな。おるよな。こっちも努力します。はい。なびきもいる。こっちも努力します。はい、はい、まあこんな感じだね。皆さんも参考にしてみてください。はい、今日のコマです。この動画がいいと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちします。次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。